その幸せはいとも簡単に壊されてしまった。なあ、お前は許せるかい？俺は奴らを許せない。ネクストステージ、魂の牢獄。君は闇の向こうに何が見える？またあの夢を見るようになってしまった。いいなずけのクレアはニューヨークの友人の家に行く途中、マフィアたちに捕まりミシガン湖に沈められた。その夢ではなぜか俺は現場に居合わせ、一部始終を目撃しているのだ。しかし体は動かない。沈められる時、クレアが悲しい目で俺を見ていた。アントニオ・マリッティ、次はこいつだ。アントニオ・マリッティ、汚職麻薬捜査官。歓楽街通いが毎日の日課で、公の影響力を個人的に行使している。ハロー、ハリー。今回のターゲットはあの事件でもみ消しを行った張本人。頭までファミリーにどっぷり浸かり込んだ汚職警官よ。もうすぐメインストリートに出てくるわ。なぜ俺に殺させるんだ？殺させる？私が？あなたが殺したいんでしょ？
私はただあなたに情報を提供しているだけよ。俺のことをどれくらい知っている？あなたが思っている以上に知っているわ。一体君は？またね、ハリー。君は一体誰なんだ？人はなぜ争うの？ほんの少しずつの優しさがあれば世界は変わるのに。ネクストステージ、狂気のブルース、あなたは闇の向こうに何が見える？